白馬までです。お出口は右側です。
車でございました。まもなくサメです。袖口の右です。お客様、本スルーの消防がすいませんよ。支度をしておきください。サメの動物白浜、種差し海岸、大きい金山、王者、橋上の順に停車しております。ちょっと雨降りそうですね。寒い。さあ降りては見たものの、事故のない町、鮫町。何？七福神？ああ、こんなのいいですね。何の案内もなしに、多分こっちだろうという勘で蕪島に向かってるんですが、蕪島まで行けるのかな。
この時間に行ってもお参りできるかどうかはちょっとわかんないんだけど。こっちなのかな。海猫の町サメってなんだかよくわかんなかったけど。おー、海猫だ。ひたすら散歩なんでね、面白くない絵がずっと続いてますけど。青い森鉄道の線路に沿って歩いてるの？いや、八戸線で、八戸から佐名駅というところまで来ました。で、佐名駅には、蕪島という島がありまして、ウミネコの繁殖地として知られているらしいです。なんかプラッと行ったらウミネコいっぱい見られないかなと思ったけど、時間が時間なんでね、ちょっとどうなんだろうと思いながらも、中途半端な時間になってしまったので、他に行くようなところがなく、これで何もなかったら、そのまま飲み屋街に突入します。佐名駅です、佐名。佐名駅でございます。ネットワーク不安定ながらも、でも、そこそこ出てますね。意外。この辺でもう通信できなくなるかなと思ったんだけど。ここですね、蕪島。あ、海に子いますね。声が聞こえますね。寒いです。北上して、浮寺って読むの？わかんねえ、そこは。とりあえず近場でなんかないかなって探して出てきたところなんで。
蕪島とやらはまだですか？あれか。あれ、いけんのか？いけんのか？海岸じゃねえのあれ。海猫の鳴き声聞こえるかな？すごい聞こえるけど。いけんのか？俺、地続きなのか？県道1号線かい？神社はその先。うん。神社見えんだよ。ぐるっと行けんのかな？そして、海猫がすごい。こっから行けんのかな？そうです。あの山が神社になってます。
すげえな。電波入ってる？非常に不安定。うお、すげえな。なんだこれ。画面では分かりにくいかもしれないけど、この山の白い点々全部ウミネコですからね。なんだこれ。ウミネコがすごい量います。糞も凄まじいです。これ登っていいのかな。すげえな、なんだこれ。おお。全然怖がらない感じが。あ、もうあれなんだ、ダメだ。鳥はあるんだけど、もう入れないみたい。ただ、ウミネコは腐るほどいます。おお。なんだこれ。なんじゃこりゃ。すごい量だよ。何なんだこれは。古墳なのかな、神社。埋め立てて作ったらしいけどな。糞がすごいです。全部糞です。なんじゃこれ。あれだよ。人が鳥の世界にもうお邪魔してる感じですよ。すげえ鳥癖。おお、超威嚇されてる。
なんじゃこりゃ。なんだこりゃ。携帯が恐ろしいことになってます。なんだこれ。こう地球が人のものであるというのはこれ傲慢であるとここに来ると、なんだこれは。
こう降りるのも鳥の様子を伺いながら、いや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 、津波浸水、あ、ここまで来たんだ。5.3 メートル。向こうに海が見えて、ここまで波が、津波が来たと。浸水しましたよと。こんなのが。戻る。お前 H の気分ですか。すげえよ、でもこれ。じゃあ、さっき来た道を戻ろうかと思います。どうしよう。垂れ流した方がいいですか。一旦切って、本八戸という駅で降りたらいいのかなと思っております。そこで飲みます、一人で。一回切った方がよくない？単調な、さっき来た道をなぞりたい。どうする？あ、バスがある。